新しくデザインする、デザインするっていう意味はどういう化学器を入れるか、どこの場所に入れるか、何個入れるか、種類と数、その組み合わせだけですごくバリエーションが増えるんですね。だからどういうのが欲しいですかっていうのを、将来的にはこういうものが欲しいっていう何かがあったら、こう AI みたいのが予測してくる、じゃああなたこういう組み合わせにしてっていうのを、コンピューターがこうやりましょうっていうのが出てくるような、そういうデータベース感も多分出してるさんは多分考えてるんじゃないでしょうかね。そういうデザインできるっていうことはセルロースのすごくいいところだと思います。はい、セルロースの反応の歴史がガラッとここ20年で変わったんですよ。と、石油プラスチックでできないことがこれからどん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 セルロースを使ってできてくるようになると思います。環境維持っていう意味でやっぱり石油プラスチックはもうやっぱり限界が来てると思いますね。全部セルロース樹脂に置き換わってるかもしれない、30年後ですよね。で、今バイオポリエチレン、バイオプラスチックって言ってるけども、原料がバイオ由来であって、分子構造はポリプロピレンとかポリエチレンと同じで変わってないんですよ。原料が置き換わっただけだから、それはね、正しい未来じゃないと思うんですよね。やっぱり材料の未来っていうのは全く別な新しいデザインのものを作っていくのが材料の未来であって、それをダイセルさんとやっていくのは非常に楽しいことだし、日本を救う、世界を救うことになるんじゃないかなと思いますね。はい、木材大きく3成分あるんです。セルロースとヘミセルロースとリグニンというやつです。この3成分をうまくいかに使っていくかっていうのがこれからの材料の大事なところで、セルロースを溶かす溶媒っていうのは実はリグニンも溶かしてくれるんですね。溶けると反応がすごくデザインできるんで、制御しやすくなる。